よろしくお願いします。今回はまず男だけで久々に行こうかなと思っています。古臭い感じになるかもしれないですけど、すごくいいと思うんですけどね。あんまり最近見ない感じで、男頑張れという男の美容師ね、もう最近女性の方がねいろいろ活躍しますから、男も頑張ろうというところで男の海で行きたいと思います。リアルはやっぱ空気感なんで、今のヘアショーはすごい演出もいっぱいできるんで、冷たい感じとかあったかい感じとか、もう熱い感じとかね、そういうものがやっぱりステージの中では伝わってきますね。で、国内でヘアショーを見た時ね、意外ともうみんな似てて、なんかパターンがって思ったことがあったんですね。で、僕ら最初にヘアショーやった時はもうそれをぶち壊そうと思って、ちょっと普通の人たちが絶対やらない感じをやったんだと思いますね。最初はみんなドン引きしちゃうんですけど、見慣れてくるとこれは面白いなっていうで、美容師さんたちがそれを見て俺もやりたいなみたいな、私もやりたいわっていうものが湧いてくるようなステージを目指したいですね。ただやるっていうよりは、ファッションって音楽と一緒に動いてきたんだと思うんですね。まずは音楽が動いて、それに合うファッションがどんどん今それがもう混ざって分かんなくなってるんで、僕らが昔のものかもしれないですけど、そのファッションに影響を与えた一個一個をどんどん持っていって見せてあげるっていうことが大事だと思ってるんで、僕はもうそのファッションに関しては音楽が、ショーもそうなんですけど、音楽をまず決めていくっていう、それに合わせて演出をしていくっていうような考え方ですね。